そうそうそう。お、いちごが。はい。可愛くない？わさびも全然飲めないけど、これだけ。どこだ。炊事場があって。2個目を曲がりますな。2個目。これが炊事場か。あ、そう。あ、さっきのキャンピングカーの人あれ違う？すごいね、キャンピングカー。すごいね。あ、一番奥か。これここ違うんだな。違うよ。ここで、ここの一番奥。あ、当たり。D の 8？ うん。当たり。わ、すごいいい感じ。いや、ここお風呂。ここに後で来ればいいんだね。あ、なんかいる。あ、違うか。ボールか。ドッグランに猫いんのかと思っちゃった。あ、ほら、こっちこっち。同じ。よし、よし、よし。よし、サッカーだ。行くよ、行くよ、ほら。あ、そう。モーターフォームサイト。うちのサイト。はい。今日の我が家。どうぞ。いらっしゃいました。いらっしゃいましたっていう。いらっしゃいました。お腹空きました。お腹すいたね、食べよう。そんな感じ。
あ、マスク忘れた。全部あ、ごめんなさい、そこに入れていただいて。はい、口からのです。はい、ありがとう。はい、いたおだき外ます。が降りて一番奥がオンライン、手前がオンラはい、わかりました。すいません。ありイン。ゆっくり入ってください。がとうございます。いただきます。こっちだって。では、これどこ？あ、こっちか。これね。どこあっちね。じゃあね。でね、はいはい。いいよ。なんかついてる。はい、のんちゃんお休みです。あ、くく。おいしい。おいしい。ってやりたいんだけど。ってやりたいけど暑くて。好きとかの問題じゃない。あ、美味しい。おいしい。もういいね。雨降っちゃった。楽しかったね。楽しかったね。ちょうどいい。天気がギリギリ持ってよかった。やっぱ癒された。すごく癒された。よかったよかった。みんな帰っちゃった。誰もいない。みんな早い。早いね。みんな早いよ。これできて。カゴの中に入れない。はい、全部返したよね。じゃあ帰ります。帰ります。